無料アイテムにすらお礼言えみたいなね、ケチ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 してるリスナーさんもいますけど、イベント中にね、なんかかっこよくなったな、ヒゲ剃ったら可愛いって言われます、可愛いって、うん、彼女できたのね、おめでとう。あ、余裕があるんだね、きっとリア充の人なのかな、余裕があるんだね、ありがとうございます。中折れは治ったんか、もうギンギンのガチガチですね、ギンギンのガチガチです。1日3回やりました、3回、もう好きすぎてやりまくってます、もう腰が痛いって言ってます、やりまくって。35歳、まだまだ元気です、もう猿みたいにやってます。フミヤ連れてくからね、もみちゃん。29日ね、フミヤよろしくね、フォロー外すわ、さよなら。気持ち悪いね、いちいち女、彼女と3回やったとか言ったらフォロー外すわとかいうタイミング的、俺が誰とやろうと自由じゃない、自分が抱いてもらえないからって、臭いマンコしやがって、お前みたいな臭いマンコのやつにフォローされたくないわ、俺のねリスナーさんまで臭くなる、外してくれとっとと、臭いんだよ、やりまくってるよ、今からやるよ、配信終わったら、俺肉便器だからやるよ、めちゃくちゃやってやるよ、どうだ、フォロー外せ、外すなら外せよ、やりまくるよ俺は。13個年下のね、俺はロリコンおじさんでやるよ、やるよ、今から外せよ、エイメンもロリコンだよな、お前髪伸ばして色気づいてな、お前も、あ、ロリコン、ロリコンだね、人生一度きりだぞ、若い女抱いて若いエキス吸って元気にならないと、若返らないと、やりまくり俺は配信でね。この前暴露されたキラティアンも21歳でしょ、よかったね、うん、実によかったよあの子も、うん、フミヤ行っちゃったのか、フミヤ興奮しちゃった、フミヤもな、若い女とやらないと たまってんじゃないか、ということでした。じゃあ報告の配信でした。あの前回ね、あの隠してあの裏切ったんで、一応報告はしようと思いました。なんでショックなの、ピーちゃん誰だか、もみちゃん22歳のあの趣味がポケカらしいよ、名前嘘だから、あのコードネームで呼んでるから、コードネームでその呼べないからちょっと言えないから、うん、コードネームでもみちゃんって名前にしたんで、あ、ありがとうございます、アイテムさっき投げてくれた人もね、言ってよ、いや言いたくない、今後の配信は、ありがとうございます、今後の配信はまあ僕が配信つければ様になるんで、まあとりあえず配信をつけることが大事かなと思ってて、まあ花火大会、花火をみんなに見せようかなって思ってます。あ、大花火ありがとうございます。いちいちね、僕のエンタメ劇場にガチでね
怒ってる人じゃなくて理解のある人、これからも応援お願いします。はい、僕の配信にはストーリーがあってするべきことをしてる。みんなもそう思ってたでしょ。みんなが分かってるはずだよ。みんなの言ってる通りになってるよ。じゃあみんなこの後どうなると思う？そうなるんじゃないか？みんなどうせって思ってたでしょ？あ、また2日配信してない。どうせって思ってたでしょ？ねえ、森さんも。賢いね、森さん。それでいいんだよ。みんなが一番知ってるよ、俺を見てたらさ。その通りになるんで。でも今回は言っとくわ。あの、結婚するんでね。またすぐ別れそう？いや、もう別れないと思うよ、俺の予想は。俺にしかできないしね、あっち行ったりこっち行ったり。魅力がないと。だよね。指輪いくらの買うの？まあ300万の指輪買おうかなと思ってます。300万、婚約指輪は300万の指輪買おうかなって思ってます。がガチで。給料の3ヶ月分でしょ。だって給料の3ヶ月分だったら、だいたい100万だとしても300万じゃん。給料の3ヶ月分なんでしょ。じゃあ300万ぐらいになるでしょ。どんだけ稼いでると思ってんの、毎月。リスナーさんがね、毎月いくら使ってると思ってんの俺に。みんなが俺に金使ってくれて、俺はね、結果があるから偉そうにできるわけ。結果が伴ってなかったらこんなにね調子に乗れないんで、僕はねこれからも調子に乗りたい。これリスナーさんのおかげだよ。調子乗らせてください。ありがとうございます。匿名さん、ファンタスティック、間違ってなかったかな。正直ね、隠そうかなとも思ったんですよ。でももう約束したんでね、嘘つかないって。うん、バレバレでもいいじゃん。バレバレでもさ、バレバレててもいいじゃん。俺は言いたくないんだもん。でもあの泥棒猫とかってそういう話になると、例えば彼氏がいる女にちょっかい出して勝ち取ったら、それはそれでいいんじゃない？取られる方が悪くないって俺は思うよ、恋愛って。そんなの、だって恋愛って好きになったら仕方ないじゃん。だってあの奥さんがいる人を好きになったりとか、仕方ない話でしょ。そんなの、俺がね好きになった子が彼氏いたら彼氏から取りたいと思うよ、俺は全力で。ちなみにエルマルちゃんは彼氏がいた。俺は奪ってやったね。クルちゃんも他に好きな人がいた。はじめ年下のね、好きな人がいたって。毎度毎日だねって、モテるんだから仕方ないじゃん。ミヤミヤさん、中村くんと一緒にしてるよ。俺のこと付き合ったことがない、仲折れする、髪型も変な方向に行ってる、大して受けてない。中村くんと比較しないでよ。当たり前な、そんなの。俺が彼女いなくなったらすぐ女が寄ってくるに決まってるじゃん。で俺男の子でしょ、当たり前で女と付き合うでしょ、女好きなんだから。何がいけないの。黙れロリオジ、ロリコンだね。もう最近はもう JK でも JK だよ。もう JK 大好きなぐらいロリコンだし、最近ハマったアニメはあのご主人様とかいうやつ見てるよ。
ダメなの？前ブームなんで。もう今は本当ロリコンですよ。もうこれ認める。もうロリコンが加速してる。すごく。なぜか知らんけど。でも未成年だけは行かないようにと思うんだけど、18歳がもう成人になったんで、もう18歳でも行けるかなって。あ、耐震楽しみに。ありがとうございます、お花火。ありがとう。余裕があるね、匿名さん、やっぱね。ありがとうね。またね、ちょっとリスナーさんがね、怒ってるんで、離れたりとかね、するかもしれないけど。で、ゼロラジとかは、やっぱ彼女いない時しかできないんでね。そういうのは理解してね。やっぱり両立も大変なんでね。彼女。ゼロワン目を覚ましてよ。いや、目を覚まさないけど。例えば、閲覧が500ぐらいになったら、目覚ますよ。うん、まだそんな慌てなくていいでしょ。うん。つまんねえよさ、コラボ配信見てきてね。もう初めから来ないでね、もう踏まないで俺の枠、うん、そういう人はね。また別れるんだろう、別れない。いつ結婚するの？来年の2月27日に入籍します。これは言っとくわ。来年の2月27日。今日ブロックしてないよ。2月27日です。くるちゃんの誕生日に入籍しようかなと思ってる。離婚した女の誕生日に籍を入れようかなって。なんで俺の配信って全て伏線でつながってて、付き合って別れて全て伏線なんだ。俺のゴールは女を散々傷つけてきたただのクズがね、最後に幸せにするっていうエピソードなんだよ。ストーリーがあるんだよ。だからそのストーリーも来年の2月27日そこで幕を下ろします。いいですか皆さん。短いようで長かった4年間、来年になればもう5年近く、ついに女芸が終わります。嫌だったね女芸。もう女芸しないから、完結するんで。彼女幸せに。あ、ありがとうございます。で、よく言われるのがね、ゼロワンに幸せになってほしいって言うんだよ、うちのリスナーさん。あ、ありがとうございます。言うんだけど、俺はもう幸せなんだ。配信でね、生活できて今この状況がもう幸せなんだ。35歳にしても幸せを手に入れてるの。俺。ヨギちゃん見せてよ。天下花火よこせよ。お前な。俺と付き合った女にばっかアイテム投げてな。俺には投げないな、天下も。調子乗ってんな。ミルク代が？赤ちゃんの？そんなもん、母乳絞り出して、やれよ。なもんよ。ゼロワン様欲しがってるんだよ。絞り出せよ。母乳。なもんよ。言い訳ばっかしやがって。天下だって俺が育ててやったんだよ。うちのリスナーで。もう2年ぐらいやってるよな、うちのリスナー。誰に育ててもらったお前。自覚しとけよ。てめえもよ。あ、ヘロヘロさん、ありがとうございます。終わるの、終わりますよ。グダグダやらないんで。どこが好きなのか教えて。これはあんまりちょっとデリカシーがないから言えないんだけど、今まで出くわしたことがないマンコなんだよ。で、
女っていうのは俺やっぱマンコで選ぶべきだと思ってて、例えばどんだけ綺麗なやつとか可愛い子っていうのも美人は3日で飽きるんだよ。でもマンコっていうのはまずやらないとわからないし、そのわからないじゃんマンコって。で女の子も分かってないんだよ、自分のマンコがいいのか悪いのか。で俺はやっぱりあのマンコ職人だから、いいマンコと悪いマンコってすごく分かってて、でマンコがやっぱりすごいんだよ。うん、あとは一緒にいて楽しいとか、そののけ出したらそれはもう1時間喋れるけど、あのね、あのゴミリストみたいにね、くるちゃんのねのろけ話をずっとするみたいなちょっとできないんで、いいとこはいっぱいありますよ。うん、言いたいことわかる。だから女の子も見た目とかで選んじゃダメで、チンコで選んだ方がいいんだよ男は。それが一番間違いないんだよ。うん、でそれマジで、うん、でもあのチンコで選ぶと、あ、抱かれたいなと思うじゃん。抱かれたいなって思える男っていい男じゃん。でそれはやっぱ本能的な部分で、動物だから、いや体の相性じゃないんだよ体の相性っていうか、例えばチンコだったら形